銀鱗号とは、かつて国鉄が運行していた特急鮮魚貨物列車、トビウオ銀鱗のうち、博多港から大阪市場へ鮮魚を輸送していた列車の愛称です。銀鱗は、九州や下関で水揚げされた新鮮な魚介類を、大阪の卸売市場の競りに間に合わせるために、高速で運行されていました。100キロでの高速走行が可能な専用の冷蔵貨車が使用されていました。銀鱗号の廃止は、主に高速道路網の整備と鮮魚輸送方法の変化が理由とされています。鮮魚の輸送方法が、鉄道からより柔軟な対応が可能なトラックへと主流がシフトしました。これに伴い、貨物列車による鮮魚輸送の需要が減少しました。